全能にして真の創造主である偉大なる神や早幅の力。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 1. ヤーワイ AHVAH イスラエルの神、そしてエリアの神。2. ここに誰も否定したり無視したりできない具体的な証拠があります。実に彼の言葉に反論できる神は他にいない。3. イスラエル人は神が相続物として与えた土地から追い出されました。なぜなら、そこにいるイスラエル人が神の律法と神の言葉に違反したからです。これはイスラエルの SEFERTORAT と呼ばれるイスラエルの本の中にあるこの偉大な神の言葉です。4. 彼らは1822年にアメリカ人と NATO によって彼らの土地に返還されました。これは、この同じ SEFERTORAT に書かれたイスラエル人の真の神の言葉でもあります。また一つ言葉が成就しました。5. これらのイスラエル人が自分たちの国に戻ったら、羊の群れを守る羊飼いのように守られなければなりません。そして NATO を持つ今日のアメリカ人は、この言葉を実現しています。これは今でも SEFERTORAT に書かれています。別の言葉が完成しました。6. 今日に至るまで、アメリカ人と NATO は他国がイスラエルを攻撃しないように依然としてイスラエルを守っている。それはイスラエルの SEFERTORAT にも書かれています。誰も反論できない言葉がまた一つ完成しました。7. 大きくて強い国であるアメリカ人と NATO は、それが自分たちの中で実現しつつある真の神や早幅の言葉であることに気づいていません。そして彼らは真の偉大な神の命令を実行します。彼らは意識を持っていません。それは今でも SEFERTORAT という本に書かれています。また一つ言葉が成就しました。8. イスラエル人が真の神や YAHVAH の言葉のためにイスラエルに戻ったとき、それはイスラエルを囲むアラブ諸国に対する地域的混乱を引き起こしました。それは SEFERTORAT に書かれており、いかなる神もそれに対抗することはできません。また一つ言葉が成就しました。9. アメリカ人はこれらすべてに動揺するでしょう。そして私たちはアメリカ人が今日経験している問題を見ることができます。彼らは圧倒されています。アメリカ人は傷つくだろう。それは今でもイスラエルの SEFERTORAT という本に書かれています。もう一つの言葉は、いかなる神も反論することができずに成就した。10. アラブ人はロシアと団結する。これはすでに SEFERTORAT にも書かれています。アラブ人が気づかないうちに別の言葉が実行されました。誰も真の神の言葉に対抗することはできません。この連合の目標はイスラエル人とアメリカ人に対抗することです。結論。言葉はすべての人をその実行に導きます。11. 西側諸国が引き起こした奴隷制度のあらゆる問題を見て、アフリカはロシアと団結する。SEFERTORAT にもそう書いてあります。ロシアとアフリカが気づかないうちに、また一つの神の言葉が実行されました。誰もこの真の神に対抗することはできません。12. 中国は今日、ロシアを支援し援助することで参加している。中国は決してロシアを非難しない。それは今でも SEFERTORAT の本に書かれています。また一つ言葉が成就しました。私たちは真の神ヤーワイ AHVAH に対抗することはできません。13. 今日、私たちはロシアがイスラエルと紛争しているイランのようなアラブ諸国を支援しているのを目にします。ロシアは、
それが偉大なる真の神ヤハヤハバーからの言葉であることをロシアが認識することなく、イランを助けるための材料を提供している。それは今でもイスラエルの本、SEFERTORAT に書かれています。また一つ言葉が成就しました。14、現在、ロシア、中国、イランの間には軍事協力が存在する。これはこれらの国間の素晴らしい関係を示しています。それは今でもイスラエルの SEFERTORAT に書かれています。この世界の神には対抗できない言葉がまた一つ成就した。偉大にして強大なる神はヤハヤハバです。15、インドも東側諸国の範囲内にあるため、関係します。私たちはインドをブリックスの中に見ています。ブリックスはドルで西側諸国と釣り合うことになるでしょう。私たち全員がこの光景をはっきりと見ています。それは今でもイスラエルの SEFERTORAT の本に載っています。また一つ言葉が成就しました。16、東の国であるインドと北の国であるロシアとの間には、依然として良好な外交、経済、軍事関係が存在する。SEFERTORAT の本にも載っています。また一つ言葉が成就しました。17、インドは、西側諸国と団結する傾向にあるウクライナとの戦いでロシアを非難したことはない。これは東側諸国がロシアと団結していることを証明している。それはイスラエルの SEFERTORAT の本にも載っています。もう一つの言葉は、いかなる神もそれに対抗することができずに成就した。18、実現する言葉。ロシアは東側諸国をアラブ諸国やアフリカ諸国と団結させ、イスラエルや西側諸国との戦争に導くだろう。これらすべてはすでに始まっており、私たち全員、新聞の情報を追いかけているすべての人々にはそれがはっきりとわかります。現在実施中の SEFERTORAT 本にも掲載されております。誰も、そして神も矛盾することができない、もう一つの言葉が実践されました。19、ロシアとその同盟国は勝利するだろう。SEFERTORAT の本にも、誰も、そして神は対抗できないと書かれています。イスラエルの SEFERTORAT にも書かれています20。これを見て、誰がこの誠の神に対抗できるでしょうか。これらの言葉はすべて実現し、この地上で実行されるので、それは彼が真実の神であることを意味します。誰も、そして神も彼に逆らうことはできません。これは、真の神がヤーヤハバ、エリアの神、その使者であることを証明し、示しています。21、これらすべてをあなたに示した後、エリアは、あなたが救われるために、そこにいるこの偉大で真の神と一緒にいるようにあなたに呼びかけます。なぜなら、この真の神がそこにおられるからです。私たちは決して彼に対抗することはできません。なぜなら彼の言葉はすべて達成されるからです。彼が創造したこの地球。ですから、神の言葉はすべて実現することを知っているように、罪人を愛さないこの偉大な神と一緒にいないなら、神のところに来なければ地獄に投げ込まれるだろうということを確信してください。22、それで、エリアはあなたに、すぐに真の神ヤハヤハバと団結するよう勧めます。なぜなら、神は罪を犯したすべてのもの、偶像、彫像、像を崇拝するすべての者たちを地獄に投げ込むからです。なぜなら、そこにいる偉大な神ヤハヤハバはすでに宣言されているからです。偽りの神を崇拝する者は皆滅ぼされ、地獄に投げ込まれるであろうということです。23、あなたの魂を救い、あなたの霊を救い、救われてください。決断は早くしてください。ヤハヤハバのところに来てください。すべてはあなた次第です。24、これらすべての理由から、偉大な神ヤハヤハバの使者である私エルヤが、これらすべての言葉をあなたに伝え、あなたを正しい道に連れ戻し、あなたを偉大な神に戻すためにここにいます。真実の神よ、あなたが神の救いを得て、救われてもう罪を犯さなくなりますように。
25、この神、ヤーワイ AHVAH は決して罪を愛さず、偶像に祈る者も、彫像に祈る者も、像に祈る者も愛さない。これらは皆滅ぼされて地獄に投げ込まれるであろう。だからこそ私はあなたを救うためにここにいます。あなたにとってこの偉大な救いを拒否しないでください。大いなる神や YAHVAH の大使、エリア。26、あなたが救われて偉大なる全能の神や早幅と共にいたいのであれば、エリアよ、私たちと一緒に来て洗礼を受けなさい。そうすればあなたはこの偉大な神や早幅に誠に結ばれ、その下に入ることができるだろう。人生の終わりまでお守りします。27、YouTube チャンネル YAHVAHYAHOSHUAHTV Japanese、および YAHOSHUAH ウェブサイトの教えに常に従ってください。WhatsApp 電話、プラス261-32-86-663-98。全能にして真の創造主である偉大なる神や早幅の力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 。